一戦後、このような形で再び地元佐世保のために、本当に佐世保の暮らしの皆様は物価高、そしてガソリンが高い、円安、年金を下げられる、本当に皆様の苦しみ、生活の苦しみというのはここまでかっていうぐらい次から次になってきています。そしてお米の値段も、日本はお米の国でありますが、そのお米の値段も高騰する、このように生活がどんどんと苦しくなっています。これは政権与党の政治の責任であると私は思っております。重点的に国民のためにお金を使っていく、国民が必要な真の政策を打っていく、それが本来政治のあるべき姿ではありますが、今回年末から始まりました裏金問題、派閥による政治資金パーティーを表に出さず裏に隠して蓄財をしてきたこの事件でありますが、そして今回一応ですね、選挙の前にそのような裏金事議には公認をしない、そして比例区の重複立候補を認めない、このようなことをやりましたが、この基準も曖昧なままでありました。そして今回発覚をしたことでありますが、公認候補と同額の2000万円を非公認となった候補者の支部に送っていた。まさに自民党は表では非公認にしたけれども、裏においては同じ扱いであります。これはこの裏金問題、自民党としては何も反省をしていない、まさに国民を愚弄しているとしか言えません。このような政治、今回のことで明らかだと思います。自民党がどこを抜いて政治をしてきたか、決して我々国民のための政治はやっていません。このまま自民党政権が続くようであれば、我々の暮らしはもっともっともっと苦しくなっていく一方であります。政治に緊張感を持つ意味でも、我々野党に皆様のお力を与えていただきたい、心からお願いを申し上げます。明日がいよいよ投票日でございます。ぜひとも皆様投票にお足を運んでください。そして本日午後からでも手ぶらで簡単に市役所や支所などで期日前投票ができます。投票に行かない、自分の一票では何も変わらない、そんなことはありません。お一方の民意は必ず巨大組織自民党に勝つことができる、真の国民のための政治を皆様の力で求めていただくことができると私は信じております。ぜひとも皆様投票に足を運んでください。そして地元佐世保生まれ、佐世保育ちの末次誠一に皆様のお力を賜りますことを心からお願いを申し上げ、甚だ意を尽くせておりませんが、皆様方へのこの地におきます最後のお願いとさせていただきます。最終最後まで末次誠一、どうぞ皆様よろしくお願いいたします。皆様ありがとうございました。末次誠一に総合委員会副会長山田智子県議よりご挨拶を申し上げました。そして今回のこの選挙、各団体、また政党の皆様にも多大なご支援を頂戴いたしております。そんな政党の皆様を代表いただきまして、崎村健太口切る系チャンネルです。代表でいらっしゃいます。チャンネル登録、グッドボタンお願いします。またね。